ですよね。はい、もうそこそこの。早い。もっといきますか。もっと全然いいですよ。そんなん前編後編に分けたらいいじゃん。はい、じゃあ。逆にじゃあ、サメちゃんからこう見てのアキエ姉さんっていうのはどういう人ですか。楽屋とかも含めて。楽屋は優しいですよ。うう本当になんていうんですかね。ちゃんと教えてくださるというか、でも、知る私。いや、ですね。最初は多分こう一回見てくださってると思います。ああ、どんな人なのかなっていうのを様子を伺ってる状態。様子を伺ってるというか、なんかこう、めちゃくちゃ言葉選んでる。言葉選ぶというか、なんていうんですかね。いいのよ、お酒ガッて言って、言いたいこと言って。いや違うんです、語弊があったらいけないなと思って。いや全然いいんです。私も質問しやすいようにしてくださるというか、それこそお芝居のこととかも、こう皆さんいらっしゃるときはできないですけど、楽屋でこうふと二人になったときとかに、例えばずっとこうあんまり聞けないんですよね。こう確かにそう。いや、なんていうのかな、聞いてくれると言いやすいんです。うん、まあそうですね。だってやっぱり自分の中で気がついたときにそれを言ったとしたって、それは間違ってるかどうかがわからないでしょ。その、いや作家さんがどういうふうに考えてるかっていうこともあるし、その座長さんが全体を見回したときに全然問題なかったら、その問題を起こすようなことになっちゃってもあかんので、それからちょっとこう自分はそう思うんやけどっていうのは、もう私だったらっていうのはあるけど、それも言わんとこって控えるんやけど、でもこうやってあれどうですかねって言われると自分が思ったこと言えるし、言いたいし、それを教えてもらってるっていうふうに取っていただけるんだったら、まあ、これはありがたい話だなって本当に思うし、自分の中でもこうもちろん考えていろいろやってみたりはするんですけど、その明音さんに相談させていただいたときは、例えばこの役はこういう役どころだからっていう、その役としてアドバイスをいただける、流れ物語の流れとしてアドバイスをいただけるので、ね、だから私が全部できてるわけでも何でもないんやけど、でも言ったら気持ちでセリフを追うのと言葉で追うのとでは絶対違うし、だからきっかけが来たからやるっていうロボットのようなお芝居はやっぱりどっか見てて違うなって思ったりするとこもあるし、だからできたら本当にその、ね、稽古量が少ないからうちらはどうしてもね、その間にセリフも覚えてしまわなあかんし、そこに心を乗っけていくっていうのはなかなかの作業やけど、でも何回も何回も台本を読み込めばなんとなく分かってくることってないでしょ、だからその1回セリフを覚えたっていうことじゃなく、何回ももう1回本を読む、全体を読むってなると、ちょっとずつ、あ、もしかしたらこういう感じがもうあるのかなとか。私は昔に木村澄さんに言われたのは、悲しいから悲しいって泣くんじゃないと、悲しいからこそ笑いながらセリフを言うと、っていうことを言われた時に、それを試してみたら本当に自分がけなげで、もう知らないうちに何百ボロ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 出て、そのセリフがこう芯が入るっていうか、自分の気持ちが入るっていうか、そういう体験をしたことがあるので、やりようはいっぱいあって、そのやりようを一個にまとめると、今回はこういう言い方でやってみよう、今回はこういう気持ちでやってみようみたいなのをやると、自分の中でしっくりいったのが私は答えやと本当に思ってるし、多分そういう話をしたいんだろうなと思います。それこそ、まあ、台本もいただいてるので、皆さんのセリフがどういうセリフかっていうのは分かるじゃないですか。で、マキエ姉さんって例えばこうセリフと違うこととか、おっしゃってもこうちゃんとこう、戻ってくるじゃないですけど、やっぱり役として流れが入ってらっしゃるので、どういう言い回しになったって、意味が。私もこの間もこの YouTube チャンネルで言ったんだけど、愛ちゃんと和菓子屋さんのやつやった時に、自然ってたことを愛ちゃんが乗っかってきてくれるあったら、ほんなら私はおかみさんに なっていく、はいはい、愛ちゃんのおかげで、はい、あっちの受け答えで、だからそれこそ本当に相乗効果やと思うのも、そのお互いに気持ちと気持ちのぶつかり合い方で、それぞれがその役にパタンってハマっていくっていうか、あの話はすごい
ったりというか、うん、皆さん、なんか私もね、なんかすごい、はい、あのやっぱり愛ちゃんやなって本当思った芝居やったんで、ね、明日一緒に出てた、一緒に、はい、そのそれこそ自然とできた流れ、そのケイ姉さんと愛姉さんの自然とできた流れが、うん、あ、それいいですねってなったりっていうのを間近で見させていただいたので、うん、なんか今週もセリフ量がとてつもなく多いという、そう、あ、でも今週その森助がね、私の旦那さんやから、はい、のお稽古やってる時にサメちゃん大変やなって一言言ったから、どうしたんで、何が大変なのって言って、いや、まあ、今回ねすっごいセリフ量もほんまに多いのは、それは分かるやんか、この後ね、あのまたね、あの稽古が、稽古がしてあるとか、多分ザザーのやつ、あ、イベントが、イベント、なんかイベントがあって、はい、そしてもう次の日はね、このコントがあってね、うん、とかこれがあってねって、もうなんかそれを全部サメちゃん、あのセリフ覚えなあかんのですよ、でも今台本話してもう覚えてますよねって、優しい、いや、でも本当にそう言って、そうなとか言って、でもサメちゃんがもう早くに台本話して、もう、あ、まあ多分ね、あと2つぐらいやらなあかんことがあるから、覚えて覚えてっていう作業をやったんかもしれんけど、それをやってる姿を見てすごいやんっていう話をしてた、優しいです、いや、でも本当にそれはすごいことで、ね、いや、私が、でも逆に言えば、私はその皆さん結構台本持ってお稽古されて、まあ、みんな覚え方があると思うんで、ね、そうです、ね、話して覚えれる人と、はい、見ながら覚える人とね、本当すごいやりようはね、不安になっちゃうタイプなので、うん、もう稽古の時にはできるだけ覚えていきたいなっていう、うんうん、タイプなだけなんですけど、だから例えば一之輔兄さんとかもそういうタイプだと思うけど、そこで止まるのよね、あ、そうですね、うろ覚えやから手放してやるけど、うん、たらまたに兄さんちゃんと台本持ってみやってくださいって言われるのよね、だからそれであったら台本を話す意味がない、うんうんうん、話すんだったら本当に覚えとかないといけないし、まあ、台本持ってたらでも芝居できないですもんね、ちょっとこう言動一致というか、その、まあ、極力話したいんですよ、うん、話してやるのが一番、多分、あ、覚えてたって確認になるでしょ、うん、自分の中で、はいはい、あ、いけた、いけた、これ覚えてるな、あ、大丈夫やなとかいう確認になるから、はい、だけど、ね、止まったらいかんので、他の人たちのね、ものをね、でもこの人はもう本当に入っていって、もう話した状態で完璧に喋ってたから、多分無理ですけど、優しい、えげつないなって、すごいな、セリフ覚え自体は早い方、あ、遅くはないとは思うんですけど、でも今回はちょっと今までにもないぐらいちょっと多かったので、うん、本当に多かったのよ、あのロボットで全部解決、いろんな人が問題を持っていくっていう状態を全部解決していくロボット、はい、これ言っちゃダメなのかな、あ、ロボット、ロボットの話が言っていいのかな、あれですね、うん、まあまあすっごい面白い話になるということでまとめます、はいね、でもそれ、はい、だから全部この人が解決していくっていうことで、すごくセリフが多かったし、だいぶキーマンですね、うん、なかなかね、自分に自信が持てないタイプなんです、なんで、全く自信がゼロ、ほぼゼロぐらい、じゃあもう本当に今回は素晴らしいですよ、自信持ってください、素晴らしいですよ、もう本当に本当にロボット的に喋るところはちゃんとやって、そうじゃないところもちゃんと、ロボットは噛まないっていうのがね、またあるし、なんかちゃんと本当にやってますよ、この人、今はでも逆にちょっとこう淡々と行き過ぎなんかなとかいろいろちょっとこう考え中なんですけどもまあでもそのなんていうのかな、何でもそうなんやけど、その到達点はないわけであって、こういう仕事って、はい、自分が到達点決めた時点でもうここが行き止まりになっちゃうから、それから常にその考えてるっていうのはそれはとっても大切なことだと思うし、だからそれこそ本当にちょっとこうニュアンス変えていってみようかなとか、ちょっとなんとかしてみようかなって、その中堅までの時間の間にいろいろ試してみるのはありかなと思う。結局答えは自分にしか分からへんから、ね、あ、これやって絶対あるから、はい、あ、これやな、ピンってくるな、つってこう落ちるなって、こう腑に落ちるっていうの、ズンって、あ、これやっていうのがきっとあるから、それを何回も経験していくとどんどんあのよくなっていくんじゃないかなとは思います。ありがとうございます。いやいやいや、私もそういう段階なので頑張らなくちゃなって思ってる段階なので、それを言う自分にも言い聞かせてる感じ。いや、もうこういうお話をあの祇園花月あのご一緒にお出番出させていただいてる帰り道とかにこうお話をお聞きできてすごい嬉しい。
もうお芝居好きな人はね、私は本当に応援したいというか、自分も応援してもらわなあかんねんけど、はい、大好きなので、うん、もっともっといっぱい、その言うたら第一人者になってほしい、うん、まあ、なれるんじゃないですか、もちろんなれると思ってるし、ね、こう、もうお兄さん方、お兄さん方のようになんかこう必要、もう必要じゃないですか、うん、そういう方になるまでにはだいぶ、いや、もうでも必要とされています。でも多分その今週の役とかはサメちゃん以外ピンとくる人があんまりいないから、そうなってるね、うん、だから必要とされてます、十分。はじめさんやったらちょっとしんどいでしょ。おいおい、そこ出すそこ出す、その突っ込ませるためにやってるまた別の作品ですよそれはい、これぐらいで、はい、はい、はい、では前編後編ですか、はいはいはい、すみません、本当に長い間お付き合いしていただきましてありがとうございます。まだまだ話は足らないので、お酒の続きはこの後ちょっとどっか行きましょうか。ありがとうございます、ゆっくりと、はい、というわけで、あけいちゃんのチョベリグトーク、この辺でお開きでございます。チャンネル登録、コメント、そして高評価、ぜひともよろしくお願いします。そしてサメちゃん、ともども私たち吉本新喜劇で頑張ります。どうぞ応援よろしくお願いします。